はい、どうも工藤でございます。ヘブン・バーンズ・レッド続きをプレイしていこうと思います。今回はメインストーリーの第3章デイ5をやっていきたいと思います。はい、そうですね、なんか左側にツイッチのね、なんていうのかな、オーバーレイっていうのかな、がちょっとね表示されているんですけど、なんだろう、アップデートかな、なんかアップデートで表示されるようになったんでしょうか。ちょっとよくわかんないんですが、まああまり気にしないでください。まあ、Twitch のね、配信ツールを、モバイルのねツールを使って配信していますので、まあなんか表示されるようになったんですかね。まあやることは特に変わらないので、はい、いつも通りやっていきます。で、今回は、まあ、ガチャも回せませんので、早速メインストーリーをやっていき、そして時間があればね、交流。あ、待って、交流の前に、記憶の庭かな?記憶の庭のストーリーを、まあ、見ていきましょうかね。モナニャンがね、確か見れるんだよ。確か。なので、まあ、メインストーリー。まあね、結構ね、前回、前々回と、だいぶボリュームのあるメインストーリー、だったので、ちょっとね、あまり時間がなくて、記憶の庭とか交流とか、あまりできてないんですけど、はい、まあ時間があればね、交流とか、記憶の庭とか、やっていきたいと思います。はい。というわけで、早速、メインストーリーやっていきましょう。はい、第3章、Day 5から再開します。さて、Day 5はどうなるんでしょうか。Day 4、まあ前回ですわね、あ、前回ですわね、じゃねえわ。前回は、新しいね、作戦名はなかったかな。では朝の体操を開始してください。新しい作戦に、まあ、駆り出されるということで、また新しく、まあ、訓練が始まるみたいなね話があったり、あとは倉里美になんかモナニャンを、まあ、死なせるんじゃねえというか連れて行くんじゃねえみたいなことを言われて、まあ、若干なんか喧嘩というかね、なんていうの、怒られたというか、そんなやり取りもあったりしましたね。はい。で、久々の朝の体操です。じゃあみんな等間隔に開いて、この後私が言うべき言葉は、拳を目の前で握って、拳を目の前で握ってえ、こうか、拳を目の前で握って、アタックちゃんこれ分かる人い、え、これさ、分かる世代って今どのぐらいの年齢の人なんだろう。私はかろうじて分かるけど、今の10代の人たちはまず分かんないんじゃないかなと思うんだけど。何やらせんねん、こんなの誰が覚えてるの。いや、ほんとほんと、モノマネはいいですからちゃんと体操をしてください。怒られ方も恥ずかしいわじゃあ腕を前から上に背伸びの運動からだな。恥ずかしいね。アタックチャンスってあれ、なんていう番組だっけ。アタック25だっけ。ね、クイズ番組なんですよね。1、2、3、4。1、2、3、4。終わったぜ。その調子で明日からもお願いします。まさかいきなり朝からね、アタックチャンス来ると思わなかったね。午前01、8時30分。説明します。指定された5箇所に対する哨戒機材設置と威力偵察が 3-1A の作戦指示です。哨戒機材の設置と威力偵察が 3-1A のやるべきことと。威力偵察についておさらいしておきましょう。威力偵察とは、敵勢力が不確定の地域に展開している場合、比較的小規模な攻撃を行い敵情を知ることです。敵勢力が不確定の地域に展開している場合、比較的小規模な攻撃を行い敵情を知る、なるほど。戦闘していいの。はい、立ちふさがる敵は排除してください。ですが作戦地域に展開する敵勢力すべてを攻撃する必要はありません。敵勢力の状況、展開地域、敵数などを調査し、可能な限り戦場の霧を排除するのが作戦目的となります。なるほど。戦場の霧って、戦ってたら状況把握を阻害する要因がたくさん出てくるだろ。それをまとめて
戦場の霧って呼ぶんだな。へえ、本当にそういう風に呼ぶのかな。へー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 。いやだから古いのよ。あのそれはね、なんだっけ、あれだよね、IQ サプリ。あ、違う、ごめん違う、それ IQ サプリじゃない。またわけわかんないこと言い出した。へーへーはトリビアの泉だ。そう。ネタが古い。ネタが古い。いや本当。今回の訓練は威力偵察のおさらいです。IQ サプリっていうのはあのまた別のクイズ番組だね。うん。さっきのはトリビアの泉っていうやつね。深追いしないよう注意してください。出撃後指定されたポイントまで撃破しつつ周辺調査結果を報告してください。はい。なんだどうした今回デイ5。なんかネタが古いぞ。まずは1箇所目の地点、金峰山についてです。金峰山、マウント金峰山。金峰山は旧奥秩父山海系にある標高2599m の山です。旧奥秩父山海系にある標高2599。ほう。予備調査からレベル2程度のハブ薬が存在すると予想されていますが、詳細は不明です。レベル2っていうと、あれレッドクリムゾンとかはあれレベルいくつくらいなのね。ヘリ降下ポイントからは約 25km あり、どのルートを選択しても3つから4つの山々を踏破する必要があります。めちゃくちゃ大変じゃん。険しい道のりが続きますので、トランスポートでの移動は計画的に行ってください。うん。次に2カ所目の地点、鳳凰山についてです。鳳凰山。鳳凰山は薬師ヶ岳、観音ヶ岳、地蔵ヶ岳の三山の総称となります。やばい、なんかいっぱい山の名前が出てきてちょっと追いついていけないわ。どれも2700メートル以上の高山で険しい道のりが予想されます。比較的斜度の緩い山梨側から偵察を行ってください。ほう、山梨側ね。大変そう。うん。予備調査ではこの区域がレッドクリムゾンの勢力範囲の最西端と考えられています。なるほど。じゃあこの辺までは安全ってことかな。あいつね、予測が正確であれば山頂に近づくほど適正力が増すでしょう。山頂付近では戦闘回避も考慮に入れておいてください。作戦実行スケジュールは4日後から順次指定箇所へ出撃となります。作戦実行スケジュールは4日後から順次指定箇所へ出撃。4日後。ん、まあいいか。なお残り3箇所の説明は明日の訓練で行います。あ、訓練明日からなんだ。お疲れ様でした。説明は以上です。いやー、これはちょっと難しいぞ。引き続き午後は威力偵察訓練がありますので。 あるのね。1330に集合してください。はい。うへー、今回も大変だな。まあでもね、葵ちゃんのためにも頑張らないとね。お昼12時30分。いつもはみんなで食べてるけど、たまには誰かと2人でランチ行こうかな。え、どうしよう。え、誰と行く。え、これ何。どうしよう、誰と行く。ユッキー、一番端っこにいるの誰だこれ。あー、カレンちゃんね。あ、カレリンね。え、誰にする。ユッキー、めぐみん、つかさっち、おたまさん。うわ、迷う、どうしよう。え、どうする。個人的、え、でも多分ね、誰、多分結局みんなと行くことになるんだよ。あの今日は誰かで、その次はまた誰かっていう感じで、多分ね、結局全員見ることにはなると思うんだけど、どうしようかな。じゃあ一番仲がいいユッキーにするか、今回はね。いいよね。結局全員と食べることになるよね、多分。ならないんかな。いや、ちょっと待ってよ。じゃあ、待って、どうしようかな。個人的にツカサッチが好きなので、ちょっとツカサッチとお弁当じゃない、お昼を食べに行きます。ツ
カサッチをランチに誘おうかな。誘います。よ、一緒にランチしない？ええ、うん、単純にね、まあ私がつかさっちがちょっと好きなだけってだけ、ね、何その巨大なミートボール。ミートボールじゃないわ。ファラフェルという中東の料理、日本でいうコロッケみたいなものよ。ファラフェル、また珍しいもん食ってんな。つかさっちって料理にやけに詳しいよね。確かに。そう、私としては料理にも詳しいつもりでいるのだけど。まあちょっとそれ以外に関してはまああえて何も言わないでおこう。うんうん、そうだね。うん。ところでそれ一つもらっていい？どうぞ。うわ、気持ち悪、中身が緑色してるよ。緑色？そういうものだもの。ファラフェル？味もパンチがなくて子供が大喜びしない感じだな。まあ、ルカちゃんはそういうねやつ好きだもんね。お肉とかね。むしろ大人が好きそうな味ね。ビーガンでも食べられるのよ。じゃあ肉が入ってないってことか。大リーグのピッチャー？ビーガン第1球を投げました的な。そうね、プロスポーツ選手にもいたかもね。そうなの。不思議な食べ物が好きなんだな、つかさっちは。いろんな味を楽しみたいだけよ。器がプラス1上昇した。なんだ？あ、特になんか個別イラストが出てくるわけでもないのね。このナービーのイラスト久々に見た気がしますね。午後01、13時30分。それでは午後の訓練を開始します。本日と明日の2日間、皆さんには威力偵察におけるドローン運用方法を学んでいただきます。ドローン運用方法。偵察エリアごとに特定の地点に到達したら調査を開始します。どうやるの？部隊員から1名情報収集担当を決めてください。もうユッキーしかいないだろう。すでに決まってる。うん。改めてという意味なんだろうけど、私なんだろうな。私じゃない。なぜ自分だと思った。かするようなこと一度でもしたか。この頭脳がかすってすらいなかった。おたまさん頭いいんだろうけど、あまり生かされてないよね。情報収集担当者は装備品に調査用のドローンと調査端末が追加されます。うん。え、結構かさばるなこれ。動き悪くなるぞ。ユッキーはあんまり前に出ず、私らで守る陣形で行くか。そうしてくれ。じゃなきゃ無理だ。ドローンを射出し、端末に簡易分析の結果が出たら作戦完了。めっちゃちっちゃ、何このドローン。へえ、すげえ、最先端のドローンって感じ。いや違うな、ん？これ遠近法でちっちゃく見えてるだけか。ちょっと待って。いや、ちっちゃいよね。めちゃくちゃちっちゃくない？すご。こんな超小型のドローンがあるんだね。虫みたいだもんな。分析ってどれくらい時間がかかるんだ？だいたい15分から20分程度の見通しです。うん、了解。飛ばすのは目的地に到着したらいつでもいいのか？飛ばすタイミングは周囲の安全が確保できたタイミングが良いでしょう。次の訓練を通して学んでください。ほい。はい。訓練開始。久々ですね、訓練ね。よし、え、誰で行こうかな。どのメンバーで行く？どうしようかな。ダンジョン用にする？まあ範囲攻撃をね持っているメンバーで今これは揃えてあるんだけど、そうだね、まあこれで行こうか。よし、ドローン飛ばすぞ。ただのラジコンじゃないからな。威力偵察訓練、訓練場1。待って、どれぐらい広いの？おーおおお、まあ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 か。そんなにすごい長いわけでもなさそうだね。よし、どうする？
敵のレベルもやっぱ上がってんのかね。よっしゃ。待て待て、襲ってきた敵。負けない敵。うっしゃ、打撃か。オッケー。こうして、まあそんな強くねえか。私じゃダメなのね。もう一回今度はこっち、こう回復しやがった。マジか。何のでまけない敵。でスライスショットで全体攻撃。そうだな、まあプレッツェルでいいか。でメグミンはこれでいいかな。私の力じゃない。なんか慣れそうや。山脇さん邪魔はさせないでっけ。憧れるのも楽しい。ナイス。一気に攻めるで。これでいいな。山貴様やりましたでっけっすよ。まあそんなにまだね、まあおそらく戦力1万ぐらいを求めてくるのは、おい、戦力1万ぐらいを求めてくるのはおそらくボス戦とかかな、予想だとね。調査ポイントを確認してくれ。座標確認した。ここで問題ない。発射する。ドローン発射。ああ派手に飛ばしてくれ。派手に飛ばしたら撃墜されるわ。ブオーン。そういえば全然関係ないけど、なんかドローンルール変わったらしくて、なんか個別の ID を設定したりしないとなんか法律違反になるらしいですね。見つけました。まだ私ドローン持ってないし飛ばしたこともないから関係ないんだけど、なんかルール変わったらしいですね。自分ら気合い入れろや。結構日本のルールは厳しいらしいね。ネイキッドレーザーで、待てよ、打撃が効かない、あ、斬撃が効かないからルーンバーストで、ランブで真ん中。これでどうや。次は悪いがやる。はい、ま、少しは研究の足しになろう。強敵や。強敵。勝てるのか。勝つる。打撃が多いな、結構。どうしようかな。真ん中は何？ん？あ、真ん中だけ打撃か。じゃあ、ブレッツ。これで。オッケーブレイク。ゲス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 。そうだな。まあ、でもこれで倒せそうな気がするな。敵が強いだって。ああ難しいか。ああちょっと足りなかったな。一気に攻めるで。効かないかな。まあまあまあいいか。で、どや、切り刻み。はい。で、アイテム回収。ねえ、
バトルレポートの3かな。で、まあ一応左行っとくか。あ、待てよ。アイテム、あ、アイテムあるな。まあでもアイテムいらん、いいか。ね。まあ多分大したアイテムじゃないと思うんだけど。あ、今一応取りに行くか。ね、なんかレアアイテムだったらちょっともったいないしな。じゃあね。何かありますよ。やってるで。対 HP スキル攻撃力がプラス 10%。よし、じゃあネイキッドレイザーで、ルーンバーストよし。食らしたら私はマカドシを舐めるでない。ここ取りか。私がいなくてね、どうしようかな。サービスエースか。無駄な攻撃でごめんなさい。すごいで、ね、やっやっ。OK。サイキックの出番もなかったわ。ねえ。ベルサーラ持ってるんすよね。いくらだっけな、9万ぐらいするんじゃなかったっけ。怖いものなどないわ。これでこのまままっすぐ行けば今回はおしまいかな。よっしゃ、じゃあプレッツェル、まあそうだな、ワイルドスロー旋風。この分がやっちまうでき、攻撃でござる。すごいでき、ひりきさむでござるよ。 OK、 ナイス。うんちゃん意外と強いんだよな。6時方面は調査完了したぞ。ほう。ユッキー、ここの空白はどう思う？どこだ？何かいそうだよな。マジで。よし、もう少し調べてみよう。ってことはやっぱボスが出てくるのかね。あれ、何かな。毎ターン SP プラス1、光栄。でもこの先もうすぐゴールじゃなかった？うん、やるやるやる。ラストバトルかな。血が騒ぐの。打撃な、うん、まあそうだな、ワイルドスローと旋風で。OK、わしがやる。攻撃でござる。どうしようかな。じゃあルーンバースト。魔術師を舐めるでない。ナイス。皆さんがすごいだけです。よし、これでゴールだな。ねえねえ、うん、この先に進むと本日の訓練が終了します。進みますか。はい。おお、戻ってきたんかな。おかしいな。もう少しデータ集められてもいいはずなんだが。なんだろう。一番端まで来たんだし、
もう十分だろう。さっさと上がろうぜ。訓練1コンプリート。稼業後16時30分。お疲れ様でした。ですが失敗です。失敗？あれ？調査範囲が 78% と狭いです。 90% 以上を目指してください。後の作戦に支障が出ます。あー、やっぱりか。ユッキー、分かってたの？尾根の反対側が見えてないんじゃないかって。光学にしろセンサー系にしろ、物の影は届きづらいからな。その通りです。尾根の影になっている部分の調査が不明瞭でした。もう少し丁寧なドローン操作が必要ってことだ。地形図はアップデートされているんだよな。はい、地形図はこれが最新です。崩落なんかで変わってる可能性もあるから、その分多めに時間を確保しておくか。了解しました。訓練プログラムを書き換えます。私ら何の役にも立ってなくない？救世主の無駄遣いもええとこやで。いやいや、分析中は無防備なんだからちゃんと守ってくれ。泉を守るなんてますますルカンやなんでだよ、力合わせて守ってくれよ。ユッキー赤くなってんじゃん。空気読んじゃいそう。生死に関わる空気の読み方すんなよ。みんな遠くにいそうで怖えよ。遠くから生温かい目で見守ってるみたいな。本日の訓練はここまでです。明日はヘリポートでドローン操作訓練を行ってから、アリーナで訓練を行います。ほう、お疲れ様でした。ヘリポートでドローン訓練。ざした。なるほどね。ドローン訓練するのってでもユッキーだけじゃないの？思ったよりも大変そうな作戦だな。ユイナ先輩。ルカ、いいところで会った。何何、何かもらえるの？もらえるかもな。やった、ちょうだいちょうだい。今はまだ何の準備もしていない。だったらいつ？日曜日の夜、31A のみんなの予定は空いているか？日曜日の夜？今日何曜日なんだろう。空いてなくても開けさせる。こらこら、それぞれの自由時間を尊重すべきだ。傲慢なリーダーには誰もついてこないぞ。なんだろう、一緒に作戦やるメンバー同士でね、 31A と 30G でなんか決起集会みたいな感じ？確かに。じゃあ確認してみるけど、空いてたら何があるの？次の作戦では協力体制を取るかな。なるほど、親睦会ね。お互いの親睦を深めるべく親睦会を開きたいのだ。いいね。やった、パーティーだ。パーリーない。そこまでではない。心ばかりのもてなしは用意するがな。あたしらもなんか持ってくよ。お菓子とかゲームとか。いいね。まるで学生のようだな。遊ぶ時ぐらいは年相応でいたいじゃん。わかったわかった。ただちゃんとみんなの予定を確認してからだぞ。ほい。うん、確認しておく。いいね、なんか楽しみができましたね。よし、すぐに確認しに行こう。テンション上がるな。好きそうだもんね、ルカちゃんね、そういうの。31A の部屋。みんな次の日曜、暇で暇で電チョゲーに課金するぐらいしかやることないよな。電チョゲーってあるの？どんなゲームなんだろうね。なんだよ電チョゲーって。暇だけど何？ 30G と親睦会をする。
かっこいい人、ユイナ先輩のことか。ええで、開けておくよ。よろしくでございます。なんなんだよそれ。うん、楽しみだね。夕方17時30分。お、ここでフリータイムか。ん？あー、アリーナ、協力していただけませんか。本日もアリーナの起動テストをしている。なるほど、経験値上昇アイテムを差し上げると。まあこれはね、ちょっと後で裏でやっておきます。そうだね。お、じゃあこれ行きましょうか。ロリータちゃん、なんだというのだ。あたいに任せておきね。わかった、なんとかしよう。それは面白いこと。あれ、みんなと一緒に歩いてたわけじゃないのね。おお、すがやん。そうだ、また散策。すがやんって呼んでたんだっけ。ええ、でももう歩き疲れたから終わりにしようとしてたところですな。でもまだ時間がありますよね。お暇ならあなたのロリータの素質を査定して差し上げますけど、いかがかしら。ロリータの素質とは、クエスト、スガヤンのロリータ査定。スガヤンにロリータの素質を査定してもらおう。オッケー、始めます。査定して。でもここで話すのは少し周りの視線が気になりますわね。じゃあ二人きりになれる場所に行こうぜ。ベイベー、知性のかけらも感じない誘い文句ですわね。まあついていきますわ。どこでやるんだろう。どこだ、学者の中。学者のどこだ。時間が足りぬ。事件が呼んでいる。なんか秘密を暴いて。待て、おいおい、ピッキングしてるやついるぞここに。おいおい、何してんねん。いや、まったく。ここ走らせるな。え、なんでロリータを常に走らせるんですの。いや、性格ガラって変わるんだよね。私に言われても。お前についていっただけだろ。しかも散策で歩き疲れたって言ってやったろ。めちゃくちゃ早口で喋るな。まあまあ中に入ろう。そうしたら休めるし。もちろんそうさせてもらうわよ。ほんとスガヤンっていう名前にぴったりだよね。ここあなたにマンツーマンの指導ができそうですわね。うんうん、指導？査定じゃなく？ええ、今のあなたのロリータちはゼロリータ。全くダメですわ。何ゼロリータって。単位リータなの。ゼロリータ。そう、だからこそあなたに教えますわ。ロリータの何たるかを。ほう、教えてください。まず上から行くと、その髪短すぎ、伸ばさないとカールさせられないですわ。でも菅谷も別にカールしてないよね。してないよねこれね。ん？まあ長さ的にはまあ長いけど、カールはしてないよね。これ以上伸ばすと髪洗ったり乾かすのが面倒なんだよな。うん。今面倒と言いましたか。やばい、なんか金銭に触れちゃったかな。ロリータは面倒なことだらけ。毎朝髪のセットにどれだけ時間がかかるか。そんな大変なの。どれだけ悩むか。なのに髪を洗う乾かすのが面倒と。床につくぐらい伸ばしなさい。何年かかるんだよ。逆に前髪はやぼったいですわね。カットしてくださる？放っておきたいんだよ。あ、そうなんだ。顔には自信がないから
目元まで前髪で隠して歌う雰囲気イケメンの歌手のような発想ですわ。まあ間違ってないよね。でもね、一応美少女ロッカーで通っていたんだけど、うん、おでこギリギリまでパッツリカットしますマジでルカちゃんパッツン似合わなそうだな。私のアイデンティティが。髪型は決まったとして、あとは服装ですわね。いきなりドレスを着ろとは言いませんわ。そうね、ヘッドドレスを着用しましょう。ヘッドドレスって今スガヤンが今頭につけてるやつのことかな。カチューシャみたいな。ヘッドドレスとは、私が今頭につけているようなものですけど。ほうほう、頭おかしい人みたいになるじゃんそれはスガヤンに失礼だろ。ならんわ。あなたもしかしなくともロリータファッションをバカにしているのだってスガヤンは首元だったりスカートだったりがヒラヒラでバランスが取れてるじゃん。頭だけそれつけてたらおかしい。あ、まあそういうことね。確かに、うちの体調がご乱心だって仲間に心配されちゃう。まあ、結構ね、交流していく中でね、えあのなんだろう、誰だっけな、天然ちゃんかな。そう、天然ちゃんのね交流やった時とかにもね、結構そういうありますよね。 31A の舞台のみんなから、こいつ大丈夫かみたいなね。何事も最初は怖いものですわ。あとワッキーか、ワッキーとかのね交流とかもありましたね。例えばそれまで敬語を使っていた相手に今日からはタメ口で話してみようと決意すること。ほう、周りも最初は驚くでしょう。こいつタメ口聞いてると。でもそれは最初だけです。ほんの数日で慣れます。まあまあ言わんとしてることはわかるけど。いや、絶対に私には似合わないと思うな。ご安心を。私が直々にあなたをヘッドドレスの似合うロリータに伝えて差し上げますわ。ちなみに今私がヘッドドレスをつけたらロリータ値はどのくらいになるの？気になるな。今ゼロリータ状態からいくつになるか。ゴリータほどでしょうか。ゴリータ、ゴリータ、ゴリータっていうかリータって単位なの？この私をもってまだ74リータといったところですわ。わかんねえ、基準がわからん。これで74か。どこまで行くとなんかすごいレベルになるんだろうね。100リータぐらい。ロリータって奥が深いんだな。では今日はこのあたりで、ごきげんよう。ごきげんよう、ごきげんよう。なるほど、これはまだ続きますね。あ、違うのかな。絆レベルが2から3に上がったな。これで終わりなんかな、交流ね。なるほど、これで菅谷とお風呂ですね。菅谷だ。お風呂の準備をして立っているな。誘います。菅谷、一緒に入らない？よろしくてよ。髪が長くて洗うの大変とかしたもんな。甘えさせていただきますわ。じゃあボディーソープを泡立ててと。わしゃわしゃ。これ、あなたが持ってるのナイロンのボディータオルじゃありませんこと？ナイロンのボディータオル、ダメなの？うん、めっちゃ泡立つしゴリゴリ肌をこすれるぜ肌が傷つくって。
いや、いいっすね。いい湯だな。OK、 Day 5クリアですね。よっしゃ。そして Day 6ですね。早朝の5時30分。お、今朝は洒落た朝食みたい。なんだろうね。まあ気になるとこですが、今回はここまでにしておきたいと思います。よーし、じゃあちょっと時間あるからね。記憶の庭のストーリーを見に行きましょうか。まずちょっと受け取っといて、ギフト受け取って、オッケー。よし、じゃあちょっとダンジョンじゃねえや。記憶の庭に行きます。で、ちょっと待ってな。そっか、メグミンももう一つ行けるんだよな。わあ、迷うな、どうしよう。そうだな。モナニャンずっと、あ、まあいいや、モナニャンね。ずっとやってないから、モナニャン行きましょうか。で、一応ね、レベル1は解放してるんで、これね、お楽しみの時間を。月城モナカのノイズ解放が1以上で、モナニャンの精神修行をクリア済み。よし、じゃあ、お楽しみの時間、始めます。さあ、どんなお話なんでしょうか。メインストーリーでもね、30G がメインのお話でもあるし、モナニャも結構ね、どこだ？消したらいいだけにゃ。我が妹ながら恐ろしいぜ。いたいた。貴様がここに来たということは、お楽しみの時間。ということか。モナニャンとはいろいろありましたね。一番最初がめちゃくちゃ面白かったんだよな。シュールストレミングスを開けるやつでしょ。で、2回目が確かアンパンキャッチボールみたいな、アンパン投げつけて相手の口に入れたら勝ちみたいなね、ことやりましたよね。ああ、友達も連れてきた。友達？お、どこだ？こいつだ。サッカーボール。今度はサッカーか。ボールは友達というやつか。聞いたことはある。実はさ、ずっと疑問があったんだ。なんだろう。どうした？急に。ボールは友達って言っておきながら、その友達を複数の人間で蹴りまくるという事実。まあまあまあ。確かに狂気じみている。こっちのことを友達って思ってくれてんのかな。おー、もうサッカーができないというわけで、フットテニスにしよう。サッカーボール版テニス。フットテニス、サッカーボール版のテニス。22人に蹴られるより、あたしら2人に蹴られる方が友達も気が休まるだろう。ほう。友達を蹴り続けるという狂気は残っているぞ。うん、確かにね。じゃあ友達やめよう。ボールは遊びの道具だ。その切り替えの速さも恐ろしいが、憂いなく貴様と楽しむには仕方のないことか。じゃあささっとコート変えちゃおう。なるほど、フットテニスね。じゃあ行くよ、モナニャン。そーれ、ポーン。ん？ん？どうした？あれ？あ、触んなきゃいけなかったのね。なんだその緩い球は。手加減のつもりか知らぬが、我は最初から全力で行くぞ。く
くらえ。いや目がやばいんだけど、なんかね前回かデイ4の中でモナニャン戦闘になると殺戮兵器みたいになるみたいな話をクラサトミから聞いたんだけど、目がそれだよね。もうなんのヘディング、何我の渾身の一撃を頭で返したと。だが絶好級、これでどうだ。ヘディング。ヘディングうまいのかアルガちゃん。まだまだヘディング。ヘディングしかしてないんじゃないこれ。どういうことだ、どれだけシュートしても頭で返されてしまう。なぜ返せる。これが頭脳プレイってやつだぜ。モナニャン、文字通りな。面白い、我の足がボロボロになるのが先か、貴様の頭がいってしまうのが先か、勝負だ。頭じゃねえか先に行くのは。もう限界だ。でもさ、足がボロボロだ。私も中学かな、体育の授業かなんかでサッカーやったことあるけど、あのサッカーの選手とかってよく普通にヘディングシュートとかさ、あの飛んできたサッカーボールヘディングパーンってさやるけどさ、初めて中学の時にヘディングをやった時にめちゃくちゃ痛くて、よくこんなことやってるなって思いましたよね。うん、なんか頭バカになると思ったもん本当に痛くて。うん、一回だけだったけどね、もう二度とやりたくないと思ったもんヘディングなんて。尋常じゃないくらい髪の毛抜けちゃった。女の命なのに。かわいそう。命をそんなに散らして大丈夫なのか。大丈夫大丈夫。どうせすぐ生えてくるし。まあ若いからね。命軽いな。モナニャンも髪の毛には気をつけた方がいいよ。女の子なんだから。貴様にだけは言われたくないが、わかった。これからは気をつけてみよう。マーニャ結構髪の毛長いよね、結んでるけど。我からも言わせてもらうが、貴様もヘディングはやめた方がいい。うん、俺もそう思う。そうだね、封印しよう。じゃあ次はもっと女の子らしい遊びを考えてくるよ。ほう、女の子らしい遊びか。我はどんなものでも構わない。貴様と遊べれば何でもいい。期待して待っている。結構楽しみにしてくれてるってことかな。もう次の日、なんか初めての演出だな。次の日、さあなんだショップ、どうしたの。ここか。あ、葵ちゃんがいる。はあ、ここはね、まあ記憶の庭だから、モナニャン、まあ現実世界とはちょっと違うんだろうね。224。何やってんだろう。225、226。何やってるの。227。腹筋。228。すご。腹筋中だ。さすが。そんなことより遊ぼうぜ。だが見ての通り筋トレ中なのだ。じゃあ心を鍛える遊びをしない。筋肉だけ鍛えるより強くなれそうじゃない。なるほどね、心を鍛える遊び。ふむ、健全な肉体には健全な精神が宿る。その逆もしかりか。なるほどね。その遊び受けてたと。今日の遊びはサバイバルおままごとだ。サバイバルおままごと。期待した我が間違いだった。ままごとで心が鍛えられるわけがないだろう。いやいやいや、ルカちゃんが考えてきた遊びだぜ。そう簡単にいかないと思うんだけどな。筋肉では防げない攻撃を見せてやる。ままごとではないのか。サバイバルだもんな。
今までのおままごとがいかにレベルの低いおままごとだったか身をもって知ることになるぜ。面白い。さあどこからでもかかってくるがいい。行くぜ。おばあちゃんの年金取ったの誰だい。何した急に。おばあちゃんの年金。しかも音楽、音楽やめろって。正直に言っておくれ。何これ。おい、もう辛いぞ。その翌日。続くのか。おばあちゃんの年金を窃盗した犯人は誰なのだ。どうしておばあちゃんの作ったお弁当は食べてくれないの。辛い、辛すぎる。もう嫌な予感しかしない。今日もまたゴミ箱に。いや、これ精神えぐられますね、それね。辛い。モナニャンも子供役として入ってきてよ。おままごとなんだから。そういうことなの。このタイミングで入る子役などクズではないか。怖いの。うむ、割と本当に怖い。ああ、ちなみにこれ犯人のおばあちゃんだから。どういうこと。自作自演ってこと。唐突のネタバレ。え、おばあさんなのか。子供や孫ではなく。この一家の設定だけど、お父さんとお母さんが死んで優しかったじいさんは高い、うん、なるほど。3人分の遺産を狙ってるばあさんから身を守る女子小学生。ばあさんはあらぬ罪を子供に押し付けたり弁当に毒混ぜたりしてるんだ。やばすぎる。まさにサバイバル。クズはおばあさんだったのか。ままごとでここまで旋律を覚えることになるとはな。心が強くないとやってけないだろ。そうかな。うむ、肉体をいくら鍛えても心が弱いままではこの先生きていけぬな。本当に強くなる、これで。気づかせてくれて感謝する、かやもり。いいってことよ。やはり貴様といると飽きないな。もっともっと楽しませるぜ。まだあるのこれ。マジでまだあんの。次の日。さあ次はなんだ。もうナビ広場。ん、あ、ここか。よっモナニャン、今日も遊ぼうぜ。待ちわびていたぞ。めちゃくちゃ楽しみにしてる。おお、なんか燃えてんね。我は最近貴様のことをよく考えるようになった。うん、我を楽しませてくれる貴様のことが寝ても覚めても気になるのだ。それは恋ではないか。別に告白が始まった。最初は空気だと思っていた。もっと言えば汚れた空気だと思っていた。ひどくね。しつこくこびりついて忘れられない空気だ。それはシュールストレミング。なるほどね、そういうことね。はいはい、ありましたね。しかしそのうちなかなかいい匂いのする空気だと思うようになった。それはアンパンの話。煮物の湯気のように懐かしく求めたくなる、そんな空気。貴様はそんな存在だ。褒めてんだと思うんだけど、空気であることには変わりないの。まあ確かにな。すまない、そんなことを言いたいわけではないのだ。我は人を使うことが苦手だ。そういえば前回のデイ4でもなんか言ってましたね。本人が言ったわけじゃないんだっけ。倉里美が言ってたんだっけな。モナカちゃんは人を使うことが苦手でみたいなね、話ありましたね。
だから昇進のね、なんかお願いというかもう来てるらしいんだけど、それも全部蹴ってもう前線に出続けてるみたいな話ありましたね。体調をし人を使っている貴様に尊敬の念を覚えてきたのだ。なるほど。我は尋ねたい、貴様の隊長としての振る舞い方を。貴様はどうやって普段隊のものをまとめているんだ。まとめられているのかな。特には何も。なるほど、さすがだなんかいいように撮ってくれてるけど。え、今の私の答えに尊敬する要素あった？特に意識せずとも自然とタイの皆がカヤモリをしたい、カヤモリの指示に従うのだろう。どっちかっていうとルカちゃんが突っ走っていくからみんなが仕方なくついていってるみたいな感じだもんな。上に立つ者に必要な資質を貴様は有しているということか。どうなんだろうね、上に立つ人間はでもそれぐらいの方がいいのかね。なんかあんまり後先考えず突っ走るぐらいの方がね。なんか勝手に私の株が急上昇してる。まあバンドみたいなもんかな。まあ実際バンドやってますからね。全員がそれぞれのパートをちゃんと演奏すると信じて歌ったり楽器を弾いたりするんだ。要は目的は同じでタイミングは揃えろ、その上で勝手にやれって感じ。へえ、なるほどね。目的は同じでも一緒にやるタイミングは揃える、そして勝手にやるっていう。はあ、なるほどね。なんかちょっと深いな。ほうほうほう。わからん。適材適所。モナニャンが無理に人を使おうとか考えなくてもいいってこと。そういうの他の人に任せなよ。そんでその人が困っていたら力になってあげればいい。うん。モナニャンは頭や口で他人を使うんじゃなくて行動で他人を使うんだ。ルカちゃんたまにいいこと言うんだよな嬉しそうだな。やはりわからん。すげえ喋ったのに、いいこと言ったのにうん。さて今日は何で我を楽しませてくれる？全部投げた今はキャンサーの襲撃もない、遊びほうけよう。おお、楽しませてやら、泣いて喜ぶほど遊んでやら。おお、なるほどね。一戦神聖かな。でもこれもしかしてあれかな、 SS ランクのスタイルじゃないとつけられないやつかな。どこだっけ、モナニャンがいるのは、モナニャンどこだっけ、どっかにいたはずなんだよな。あれどっかに舞台に組み込んでなかったっけ。あ、いた。アクセサリーだね。うわー、マジか。やっぱそういうことか。SS ランクのスタイルを手に入れないと使えないのか、これ。マジか。まあ、しょうがねえな。まあ、いつかね、ガチャで当たればいいかな。OK。あとはそうだね、めぐみんがいると思うんだけど、クラサトミとかはね、出てないんだよね、まだね、ストーリーが。あと誰かいたっけ？この辺は特に誰もいないと思うんだよな。よし。まあいいや、とりあえずホームに戻ります。めぐみんの記憶の庭のストーリーはまた次回見ましょう。ギャラリーが更新されてますね。はいはい。あ、ドローン飛ばすやつね。とか。はいはいはい。OK。よし。じゃあ今回はここまでにしようかなと思います。はい。今回もね、なかなかボリューミーでしたけど、楽しませてもらいました。はい。まあ、記憶のね、庭のストーリーも楽しかったし、メインストーリーもね、結構楽しかったね。うん。なんかやっぱ第3章入ってからボリュームがね、なんか気持ち多めかなっていう気がするんだけど、うん、
なんとなくね。なんとなくですけど。まあまあ、でも結構ね、ボリューム軽い回というか、デイもね、あるので、まあ、その時はまあ交流やったりとか、記憶の庭見たりとか、やったりしていこうかなと思っております。はい。次回は第3章のデイ6やっていこうと思いますので、はい。また見に来てくれると嬉しいです。はい。というわけで、今回の配信はここまでにしたいと思います。また次の配信でお会いしましょう。バイバイ。